やばいとこやん。あとあのしかも第2波でちょっと騒がれた時そんな時に私は北海道に行きました。仕事で、ええ、全然観光でゴールデンウィーク中でゴールデンウィークだったんやあの名古屋より人は歩いてた、うん、名古屋の方が人いねえ、いないよね、いなかった。全然名古屋市民は有能だと思ってたっていうのがゴールデンウィーク中の感想ですか。なんか中先輩は何の感想ないですか。どこにも行ってません。マジで本当に何してたんですか。家でお菓子食べたりだからこんなに顔がブツブツ入れ物、あ、入れ物が出ちゃった。そう、僕はあれです、やっぱ自粛期間中に僕は7キロ痩せたんですよ。あのその前に実はあの7キロ痩せたんですけど5キロぐらい太りました。でユニクロで自粛前に買った仕事のユニクロ88のサイズのズボンがパッツンパッツンになって、91を買い直して、今日2990円になったから今日も買いに行って、なんで先週3990円の時に4つも4つ買っちゃって、あー悔しいって、今日も2着買ったんで、いっぱいスラックス、はい、ユニクロスラックス祭りです。まあ、スポンサーがつきますよ、ユニクロは。本当に自粛してたんですか。僕してたよ。偉いな、みんな。そんな言えんじゃん。したよ。ここだったら別に言ってもいいな。いや。してる。自粛はまあでも自粛あの怖いってのはあった。だってやっぱさ仕事柄厳しいし、やっぱね街で一番にかかるってのだけは怖い。そうです。顔バレとるし。それはちょっと2倍嫌ですね。2倍以降やったらいいと思った。あの人にされた。ねえ。まあ今日なったらね。金が5月ですよ、5月、心配してるかもしれない。保険者けどね、これはあの、うん、みんな言ってたけれど、小樽も言ったんですけど、あのマジで本当に店も全くやってなくて、あ寿司屋も唯一やったんですけど、本当に来てくれなきゃ困る。でも行ったら行ったでまた困るいや、どっちなんだったか、微妙なとこだけど、やっぱり自分の好きなお店だとか食べてるの、その店がマジでなくなるかもしれないっていうのは、結構嫌だと思うけど、すごいいい風にまとめてくれてよかった。でもね、僕らもお弁当とか取ってる、やっぱり。ああ、うん、やっぱそうなっちゃうじゃないですか。ね、大事に食べて残さないとっていう、やっぱね、お店の。だってあの、まあ、超有名なところに行ったんですけど、寿司屋、はい、予約取らないといけないっていうことを、余裕で。当然かもしれないけど、だって爽やかも全然待ってないというよ。マジ爽やかです、うん、っね、ゼロゼロゼロって爽やかなんて夜の8時に行ってもダメなんですよ、ね、やばいってイメージだね。平日の夜の8時に行って並ぶと思わなかった。うんうんうん、それが並ばずに食べれる、ね、で、じゃあおしっこ最後まとめてもらって、これ以上喋るともしかして演奏時間に長くなってしまうかもしれない。じゃあ何分かみたいな、書いてもらって。コロナに負けるなではなくて、共存していきましょう、皆さんで。よろしくお願いします。ウィズコロナ。ステイホームっていう、うん、ステイウィズコロナホームで。大丈夫か。バンサリ、大丈夫だと思う。大丈夫だと思う。1、2、3。